です。オートバックスに来ました。危ない危ない。アルコールやってます一応。はい、登場。戻ってきました。はい、オートバックスに来ました。ウルトラです。はい、ライちゃんお帰りです。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ちゃんと出てるかな。気をつけてくださいね。よいしょ、危ない危ない危ない。ああ、ほら、オレンジが。そう、785そう待ってるからそう大好きなお手手を後ろで組んで待ってます。786でビッグマックって言ってたね。ナゲットもポテトも食べるって言ったね。欲張りになりました。しまっちゃった開いた786。はい、カカ頑張ってって。はい、ライちゃん何食べるのかな。ビッグマックね。そう、ビッグマックめっちゃうまいよ。待ち焦がれてます。そうだよ、重なってんだよ。はい、ライちゃんが持ってます。2日分。そうだね。食べようね、ライちゃんね。食べながら重たい持てよ。大丈夫？お父さん持とっか。大丈夫？これ帰りが遅くないな。なんとか可愛い。アップル撮りたかっただけ。それで撮りたかっただけ。可愛いから。はい、ライちゃんが公園でマックやってます。お味はどうでしょうか。美味しいですね。ソースたっぷりつけてます。はい、カカ頑張ってって。またね。5年間の集大成